台風10号は九州北部を通過し、明日にかけて四国付近をゆっくりと東寄りに進む予報です。明後日には熱帯低気圧に変わる予想ですが、台風から離れた地域でも大雨の降りやすい状態が続くため、厳重な警戒が必要です。今日、福島市のホームセンターを訪ねると、入り口のそばには台風対策の防災用品が並んでいます。台風の接近に伴い売り場を拡大しているということです。雨であったり風であったり、あとは停電に対しての備えの需要が高い印象です。県内でも台風に備えようという動きが見られています。売り場では窓ガラスが割れないように貼るテープや、停電の時などに役立つモバイルバッテリーなどが売れているといいます。中でも購入する人が多いのが、今こう測りながら作ってもらってますね。浸水対策で使う土のうです。店によりますと、通常は袋と土を分けて販売しているそうですが、先週からすぐに使えるようにと店で作ったものを販売しています。おとといから今日午前中までに150個以上が売れたそうです。湯が下に水入らないようにいくらか買っとくかななんて見に来たんです。また店では防災用品がひとまとめになった防災バッグも売れていて、こうした防災用品の売り上げはこの1週間で去年の同じ時期と比べて5、6倍上がったそうです。被害が出る前に用品を備えてですね、安心していただきたいなという思いです。